もちろんです。以下はあなたの文章の日本語翻訳です。ニューヨークの街の明かりがジュリアのアパートの外で消えゆく星のようにちらついていた。彼女の電話には最後のメッセージが光っていた。スペースが欲しい。手は震え、胸は焼けるように痛んだ。スペース？すべてのことの後で？叫びたい、消えたい。ジュリアは2年間、自分の世界をイーさんの周りに築いてきた。かつて彼女を生き生きと感じさせてくれた自信に満ちたエグゼクティブ。しかし今、彼はいなかった。電話もない。返信もない。ただ静寂、雷よりも大きな沈黙。その夜、彼女に残されたのは怒りだけだった。彼女は電話をソファに投げつけた。もう二度と彼に壊されない。つぶやいたこの怒りが彼女の再生の始まりであることに気づかずに。翌朝、ジュリアはオフィスを幽霊のように漂っていた。エレベーターの鏡に映る自分の姿に驚いた。空洞の目、乱れた髪。見知らぬ人が自分を見返している。休憩室でささやきが耳に入った。イーさんの投稿見た？もう新しい人と出かけてるよ。世界が傾いた。彼女はトイレに閉じこもり、涙を流し、何かが内側で切れるまで泣いた。もう泣かない彼女はつぶやいた。その晩、無限スクロールに陥る代わりに YouTube を開いた。アルゴリズムがメル・ロビンズの動画を示した彼を夢中にさせる3つの女性的習慣。彼女は思わず笑いそうになった。しかしメルの声が彼女を止めた。追いかけることで勝てるわけではない。あなたがなることで勝つ。自分の価値を思い出すことで勝つの。ジュリアは凍りつき、涙は決意に変わった。彼はあなたの物語じゃない。あなたが物語だ。その夜、彼女はイーさんの写真を削除し、プロフィールをミュートし、新しいページに書き込んだ。オペレーション、リバース。数週間が過ぎ、ジュリアは静かに変化していった。テキストを待つのをやめ、夜明けに歩き、食事を改善し、再び自分のために笑うようになった。仕事では、彼女のアイデアが輝いた。変わったね、ジュリア。輝いてる、上司が言った。彼女の夜は神聖なものになった。静寂、祈り、規律、そして自分自身のマントラ。もう役に立たないものを手放す。自分を強くするものを引き寄せる。痛みは燃料になった。どうやって冷静でいられるのか聞かれると、彼女は微笑んだ。すでに私を忘れた誰かに覚えてもらおうとするのをやめたの。2ヶ月後、会社のロビーでイーさんとばったり会った。彼は小さく不安げに見えた。ジュリア？変わったね。人は変わるの、彼女は答えた。彼はためらった。今度話せる？かつてのジュリアなら解けていた。新しいジュリアは微笑んだ。落ち着き、自由だった。そうでしょうね。そう言って歩き去った。その夜、かつて彼女を嘲笑った街の明かりが、今や祝福のように感じられた。彼女はオペレーション、リバースの下に書いた。物語は続く。でも今、私が作者。癒しとは、声高ではないと気づいた。自分と再会する静寂の中にある。イーさんは一生に過ぎず、終わりではなかった。最大の復讐は復讐ではなく、平和だった。数ヶ月後、ジュリアはライト・アゲインを立ち上げ、壊れたままではいられない人のための手作りキャンドル。注文が殺到し、メッセージが届いた。あなたのキャンドルで癒されました。あなたの物語で自分を見てもらえた気がしました。彼女の痛みは目的を見つけた。そしてある夜、メッセージが届いた。まだ君が恋しい。間違いを犯したイーさん。ジュリアは一度見ただけで電話をロックし、つぶやいた。終わらない方がいい物語もある。外ではニューヨークの明かりが祝福のようにきらめいていた。最も暗いショーも夜明けで終わることを思い出させてくれる。そして内側のどこかで、ジュリアはついに自分に囁いた彼ではなく、自分に、誇りに思うよ。あなたはやり遂げた。このメッセージが心に響いたなら、いいね、コメント、チャンネル登録をしてみてください。成長は諦めないと決めた瞬間から始まることをお互いに思い出させましょう。
あなたは一人じゃない NPUSA の一員です。もし希望であれば、さらに自然で文学的な日本語表現に調整することもできます。作業してほしいですか？